山川穂高さん、ソフトバンクファンに叩かれ始める。4番きつい中村明出して、ソフトバンク山川穂高が虫満塁で併殺打ノーアウト満塁が X トレンド入り4番きついソフトバンク山川穂高内野手が虫満塁の後期で併殺打に倒れた。2点を追う5回虫満塁で、山崎のスライダーを引っ掛け見頃併殺。続く近藤も差しで、この回まさかの無得点に終わった。山川はこの試合まで最近2試合で、無安打と調子を落としている。ネットでもノーアウト満塁が X トレンド入り。山川とウォーカー入れ替えたら ?4 番はきついだろ、中村明にチャンスあげてと様々な意見が飛び交った。そのうちガシガシし出すやろ、無駄に1本出ちゃったから引っ込められなくて草。11球団ファンは獲得の時点でドン引きしてたのに、ドスコーユーとかやりながら、散々持ち上げたのお前ら自身やろ。山川が FA 宣言した瞬間から、ピン守るしは擁護しまくってたやん。調子悪いからってやめるなよ。最近2試合で無安打と調子を落としている正気で書いたのかこれ。言い過ぎやろう。不調の期間入ったら長いから覚悟しとけよ。多分20、21年みたいな成績になる。チームバッティングは一切しないから、ドスコイはする資金のネックレスもしてるし、デブのままだし本当に反省したのかよ。大谷ですら最初調子悪かったんやで。ピンさん早漏すぎやろ。ご視聴ありがとうございました。